先生キャンプファイヤーがしたいですというわけでこういうなんていうのかな、燃え残りが結構キャンプグラウンドに残ってて、それでザ・貧乏キャンプファイヤーですこういう炭がもう燃えないんで、炭を落としちゃって、で中の燃えてない木をこういう風にスライスすると、なんと貧乏人でもキャンプファイヤーができてしまう。いやお金持ちの皆さんありがたいですね。こういう感じ、中は全然燃えてない。でお金をかけずにキャンプファイヤーね。
こんな感じで基本はこういう運動をしてもそうだな、汗かかないぐらい。結構寒いまでいかないけど、もうあったかくはない感じというわけで、貧乏人のキャンプファイヤー、こういうのもいいよね、なかなかね。ちょっと水浴びをしてで火に当たってます。こういうあったかいのがカナダの温泉以来なんで、なんかものすごく癒されます。はい。でちょっとした豆知識で、こういう角に熱を集めとくと熱が逃げないでよく燃えてくれます。こんな感じです。とりあえずこれも使っちゃいましょうか。まあもう火もだいぶまったりしてきて、ほんと火はあったけえやな。ありがてえでが結構ね、火がないと寒いんだけど、まったりさせてもろてます。火がすげえ。やっぱファイヤーウッドって言って売ってるぐらいなんでよく燃えますね。ゲロあったかい。あの人はね映ってないけど、ダッチのピックアップに乗ってて、なんていうのかな、このパークの管理者みたいな人が時々見回りに来たりしますね。あったけー。これもまあ一つの今回の旅のどっかで焚き火したいなーなんて思ってたんだけど、できたんで、これもまあ一つのねいい感じじゃないですか。あっちというわけでここはねスキラックレイク、キャンプグラウンドから焚き火でした。焚き火です。焚き火動画です。あったかいです。焚き火も終了。あったまりました。ありがとうございます。スキラックレイクス